はい、どうもこんばんは、今日のトップバッタードイアンです。今日ねもう第3週ですけど、明けましておめでとうございます。今年も、磯琴さんでね、いろんな音楽仲間の方とライブを楽しんでやっていければと思っております。この年末年始、私はあの、実家の大阪にね、帰省して、それで、まあ、10日ほどね、あの、まあ、高齢の親と一緒に、新年を迎えたんですけど、まあ、あの今日もね、僕はあのオリジナル曲やろうと思うんですけど、まあ、1月ということで、まあ、そんな帰省ということでね、まあ、帰省された方も多いと思うんですけど、そんなあのふるさととか帰省とかそういうのをちょっとこうテーマにした、自分のオリジナル曲を何曲か持ってきました。ちょこっとでもほっこりとしてもらえるように、頑張って演奏しようと思います。今日はどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。明日こそ心から笑顔になれるように、全てを受け入れて歩き出す。必ず春はやってくる。ふるさとの駅に一人降り立った。ささくれた心抱えたままで、言葉にできない不安に追われて、逃げ出すみたいに都会離れた。懐かしい風が笑っている。明日こそ半歩でも進んで行けるように、思い通りにならないけれど、必ず夜は明ける。少年の頃に仲間と遊んだ公園がとっても小さく見えた。ブランコに座り空を見上げる。あいつらもどこかで頑張ってるかな。この街の風景変わってゆく。幸せ不幸せ刻みながら、明日こそ大切な人たち思い浮かべ、でこぼこの坂道続いても、明日こそ心から笑顔になれるように、全てを受け入れて歩き出す。必ず春はやってくる。必ず春はやってくる。
はい、ありがとうございます。1曲目は、明日こそという歌を聴いていただきました。でこれはあの、僕はまあずっとサラリーマンやってるんですけど、20代もう会社入ってすぐぐらいの頃ね、まあ、の何年かはもう失敗ばっかりするんですね、仕事でね。それでもう上司からこっぴどく叱られてね。それで当時は僕ら若い頃っていうのはもうパワハラっていう概念がないからね、もうとんでもないこといっぱい言われるんです。もう非難されるんですね。でも、大学出たてでもうね20そこそこでもうそんなこと言われてちょっと傷ついてね、もう夏休みとかお正月とかもう逃げ帰るようにね、ふるさとに帰省して、それで、まあ、ふるさとの街をちょっと歩き回ったり、あ、まあ、僕は出身が大阪なんですけどね、大阪の街を歩き回ったり、幼馴染と飲みに行ったりしてね、まあ、ちょっとだけこう癒されるというかね、まあ、そんなことをちょっと思い出して歌にしました。明日こそという歌でした。で次は2曲目もちょっとあのふるさとの歌というか、まあ、その続きというか、まあ、そんな風にしてこうボロクソに言われてね、こうふるさと逃げ帰った時に、親はそんなこと知りませんから、母親はそんなこと知りませんから、あ、よう帰ってきたねなんて喜んでくれるんですね。それでこう食事の時にこうビール出してくれたり、ね、こうぼーっとしてると夏はスイカ出してくれたり、冬はなんかぜんざいとか作ってくれたりしてね。それで、まあ、なんかね、こまごまと面倒見てくれるんですね。まあ、それがなんかすごいありがたくてね、実家でそういうのがね、会社ではもうなんかボロクソに言われてなんか自分のなんか居場所がないなーなんてこう落ち込んでたのが、実家に帰ってくるとね、なんかここには俺のことをこうやって大事にしてくれる人がいるんだなーなんてね、そういうことをこう実感するとね、まあ、ちょっとだけ救われて、ちょっとだけ元気になって癒されて、東京に帰ってきたっていう、そんなことが何度かありました。ちょっとそんな時に、まあ母親と交わした言葉とかをちょっと思い出して、まあ僕もね今子供2人いても2人とも家を出てるんですけど、ちょっとね子供を持つ親の気持ちってなんとなくちょっとだけね理解できるようになってきて、あの当時母親はこんなこと考えてたのかななんてね勝手に想像して、母親の目線で歌を作りました。それをじゃあ次に聞いてください。思い出は胸の中。久しぶりだね、元気でいたかい。朝早く東京を出たんだろう。熱いお茶今入れるから、父さんと二人待ってたよ。仕事はどうだい、忙しそうだね。お休みはどのくらいもらえるの。あさっての朝立つなんて、顔見て安心したけれど、この小さな町を出て一人暮らし、気がついたら早いものさ、もう6年。帰るたび頼もしくなっていた。幼い頃親の背に隠れていた。あどけない表情は今おとそはほどほどにしておきなよ。仕事でもよく飲むんだろう。だけど体には気をつけて。ゆうべ話してた娘さんとお彼岸に合わせてくれ
るのかい将来のことゆっくりと二人で話し合っておくれ新しい家庭を今都会で築き始めるいつの間にかそんな歳になってたなんて嬉しさと寂しさが混じってる子育ての日々はいつも手探りばかりやれることもっともっとあった気がしてる この小さな町を出て都会の人になってく好きなように生きてほしい後悔せずに時々はこの町に帰ってきて振り返ればいろんなことがサラリーマンやっていて地方への、ね、転勤も何度か経験しておりましてそれで、今から 7,8 年ほど前、九州宮崎県に単身赴任しておりました。それで宮崎県では、高校生で、ね、就職する学生さんの、ね、半分以上が、ね、もう県外へ出て就職するっていうんですね。でそれは宮崎にまあ仕事が少ないっていうのもあるし、まあ、若者にとってね、魅力的な仕事がまあちょっと、まあ、宮崎にはないかもっていうね、まあ、そういう事情もいろいろあると思うんですけど、まあ、半数以上の学生さんがね県外出ていくっていうのもちょっと切ないなと思ったりもするんですけど、ただ一方でね地元に残って頑張る人もいる若者もいるし、から一回県外へ就職したんだけど、まあ、ちょっといろいろ夢破れてね、まあ、ちょっとこう思ってたのと違ってそれで宮崎に戻ってきたり、それで、県外出たんだけどそこで改めてねこう宮崎のこう良さを感じて宮崎に戻ってきて、それでこう地元でね俺は宮崎盛り上げるんだみたいな感じでねこう IT 企業を作ったり観光客向けのお店作ってねこうワーッと盛り上げたり、まあ、一生懸命頑張ってる若者が結構、まあ、何人かいてね、まあ、ちょっとそういう人たちとも出会ったことがあるんですけど、まあね、そういう人たちと話してるとすごくねみんな心若いのにねすごい志を持ってるんですね。宮崎を元気にするとかねここでいろんな人たくさん雇って、ね、盛り上げるんだみたいなね。だ僕なみたいなんかこうサラリーマンでねお前あそこ行ってこいなんて感じで言われて、で言われるがままに仕事しているおじさんたちから見るとそういう若者がね本当にこう眩しくてねあかっこいいなと思ってね、ちょっとそんな、若者たちのことを東京に戻ってきて思い出して、歌にしました。それをじゃあ次に聞いてください。マイホームタウン。いつかはこんな街なんか出て行くんだとつぶやいて教室の窓から外あいつはじっと見つめてた。ここには何にもないからあるのは煩わしさだけど華やかな都会の暮らし思い描き憧れてた。引き止める声に耳を貸さず19の夏に突然職場を捨て去り東を目指して古びたバスに乗り込む
旅立ち見送った空に満月商店街でまた一つシャッターを下ろす店が出た賑わいが懐かしいよと八百屋の親父寂しそう桜咲く春の公園夏の山にはセミの声実りの秋は黄金色冬は一面雪景色何気ない季節の心も癒され優しくなれる時代に取り残される不安はあるけどこの街の宝をいつまでも守り続けるから十数年あいつは戻ってきた奥さんと子供二人とはにかんだ笑顔浮かべて大都会で過ごした日々辛い苦労もしたらしいそれでも愚痴や後悔は全部捨ててきたんだろう街中に居酒屋を開いて自慢の料理と地元の酒がうまくて学生時代の仲間も店に集まりこの街の未来を賑やかに語り合っているこの街はやっぱり大切なマイホームタウンマイホームタウンマイホームタウンはい、ありがとうございます。僕はあの出身が大阪ということで、ふるさとの歌というかね、次はちょっと大阪弁の歌を、ふるさとに引っ掛けてというか、やろうと思います。大阪にはね、ここでも何度もやってるんですけど、ダメなやつ、育児なし、根性なし、解消なし、そんなねちょっとこう情けない、特に男性のことをねあいつはあかんやつやあかんやっちゃあかんたれって言葉があるんですね。でそんなあかんたれなね男と一緒になった女性は、当然ながら苦労するんですね、ということでそんなあかんたれな男とに、ちょっとこう翻弄されたというか、そんな女性のことをちょっと主人公にした歌をじゃあ次に聞いてください。あかんたれ橋のあの店やろう周りに笑顔を振りまいている飲んだくれが目に浮かんでため息ついた
私は一人この部屋を出る。夜行バスまであと1時間。スーツケースに鍵をかけたら不意に涙溢れ出した。なんでなんやろう。北風吹く天王寺で地下鉄に乗り、華やかな梅田の街の風景、最後に目に焼き付けた。あんたにはわからへん女の気持ち、いつまでも惚れてると思ってたんか。あかん誰の重荷には疲れてしもた。御堂筋が滲んで見える。東へ向かうバスに揺られて、二人の日々を思い出してる。住吉大社願掛けをした。平凡でも支え合って過ごせるように。造幣局の桜見上げた。天神祭り笑い合ってた。深夜の車中眠れないまま、浮かんでくるあんたの顔無理やり消した。カバンの中うなるような携帯の音、途切れてはまた鳴っている。あかんよあかんよ、出たらあかんよ。あたしにはわからへん男の気持ち、優しくていい人のふりしてたんか。あかん誰の言い訳も聞き飽きたから、きつく目を閉じ唇噛んだ。窓の外は白い雪が降り始めてる。大阪でのあんたとの3年を残らず消し去るよう。はい、ありがとうございます。はい、ということで、じゃあ、最後の歌をやろうと思います。今年はね、新年早々本当にこう、1月にね、1月1日元旦の朝、昼ですね、石川県の能登半島でね、大きな地震が起きて、僕は当時大阪にいて、大阪も結構揺れたんですね。震度3か4ぐらいあったんですけど、いや、なんかまさかね、本当にもたくさん大勢の方がこう亡くなられてね、命を絶たれて、もう大惨事になると思わなかったんですけど、まあ本当に新年早々ね、まあなんかね、
多分その元旦の朝だから能登半島の方もね当然朝初詣行って今年はいい年になりますようになってね、お参り初詣された方多いと思うんですよね。まあなんかね神様お前何やってんだよとこうなんか本当文句言いたくなるようなねちょっとあまりにもこうまあ日本は地震多いとはいえ何もそんな新年早々ねまあ本当にでもそれがいつ起きるか分かんないっていうのはね、まあ、天災の怖いところで、まあ、改めて、ね、怖さ感じたしで、まあ、僕らもね、まあ、本当にこう日々こう仕事をしてあったかいご飯食べてお風呂入って寝てそれでこうまあ休日こうやって来てみんなでライブして遊ぶみたいなね、まあ、そういうのがなんかこう本当当たり前じゃないっていうかなありがたいというかある時突然パーンとこう断ち切られることを考えるとねまあなんかこう、まあ、仕事するにしても、まあ、遊ぶにしても、もうとにかくね一生懸命仕事して遊んでみたいなことやっていかなきゃななんてね、まあ、年も年だしね、まあ、なんかちょっとそういうことを改めて感じました。まあ本当にね、天災だけはもうちょっとねどうしようもないことがあるんですけどね、まあ、ちょっとでもね早く、よくなって、ね、復興してほしいなと思うんですけどなかなかね時間かかると思うんですけど、ということで、まあ、ちょっと暗い話になりましたが、じゃあ最後、そばにいてという話を最後聞いてください。気がつけばもう四半世紀君と共に暮らしてきたね。子供たちも親を離れて自分の世界持ち始めて、いつからだろう君の名前を呼ばなくなってしまったのは、手をつないで寄り添い歩くそれも遠い過去のことを、ぶつかり合った日は数えきれないけど、いつも胸の中で君の笑顔探してた。忘れかけていた本当の想い、口に出して二人ともまだ若い頃は喧嘩することなどなかった。辛いことも楽しいことも二人でいつも分け合って、いつからだろう君の言葉にうなずけなくなっていたのは、子供のこと将来のことを思い忘れ違ってた。声が枯れるほどに話し合った夜、共に口を聞かず意地を張って背を向けた。今だから言える素直な思いを笑わないで聞いて、
はい、どうもありがとうございました、今年もどうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。1曲目はですね、愛は幻という歌をなんですけども、
ね、あのタイトルが愛はかけろに似てるなと思われたと思うんですけども、そのままあの愛はかけろを聞いて、ちょっと自分もこういう歌作りたいなと思って作った歌なんですけど、最初の頃はですね、これあのライブのオープニングに毎回歌ってたんですけど、もっとあのアップテンポな感じにして歌っていたんですが、最近ゆっくり歌うとなんか結構アダルトな感じでいいんだなというふうに気がつきまして、ちょっとゆっくりバージョンでですね、歌っています。で、愛は幻の後にオープニングになった歌はですね、先日もちょっと歌ったんですけど、財布がないという歌でして、財布がないだけの歌なんですけどね。で、愛は幻とか、僕の朝とか、そういうですね、どっかで聞いたことあるタイトルの歌が、続く私なんですけど、今日はですね、ちょっとあの新曲を2曲ぐらい用意しまして、と言いましても皆さんは毎回、ね、毎回新曲だと思うんですが、楽しんでいただければと思います。あんまり楽しくないかもしれませんが、はい、ということで、2曲目ですね、僕の朝という歌を歌いたいと思います。固めに焼いて一日が
ね、年代的に、君の朝をパクったんだろうなというふうに思われると思うんですけど、本当そうなんですよ。君といえば僕じゃないですか、君の夜っていう説もあったんですけど、夜だとやっぱ爽やかな歌にならなかったんで、朝で行ってきました。はい、ですね、続いて、次がですね、先ほどちょっと言いましたけども、新曲なんですよ。新曲がですね、なんで作ったかというと、私の後輩がですね、NAC5 でコマーシャルを流すので、その BGM 的な歌が欲しいというオファーがありまして、俺作るよって言ったらですね、本当ですかとか言って、いつまでに 作ればいいのって言ったら、明日ですとか、無理だろうっていう話をしたんですけど、まあ、そうは言ってますよ。私も一応のプロを目指していたので、納期にしっかり収めるということはいつも考えてまして、それでですね、間に合わせたんですよ、サビだけ。で、30秒ぐらいのサビだけ作ってですね、これでどうだとか言ったらですね、すいません、BGM 入れる約束になってなかったんでダメでしたとかってボツになりましてですね、で、悔しいので、前後作って歌にしましてですね、昔、今の君はピカピカに光ってっていうね、歌あったじゃないですか。あれもなんか聞いたらサビだけ作って、意外に売れたヒットしたので、前と後から作ったらしいんですよね。で、まあ正直あんまりいい歌じゃなかったんで、全部聞くとですね、で、私は頑張っていい歌にしたいなと思って、作ったので、私っぽくない爽やかな歌でございまして、ですね、なんかこう一人で困って悩んでないんで何かあったら相談してくださいよっていうそういう趣旨のコマーシャルだったんで、君は一人じゃないという歌を作りました。聴いてください。
ありがとうございました、近い将来ですね、NAC5 でこれが流れたら、あいつだなと思っていただけると、嬉しいですね、はい、まあ、だいたいボツになると思うんですけどね、一応頑張って、いかにも70年代後半から80年代ぐらいのね、あのコマーシャルソングで、繰り返し繰り返し流れて、みんなが頭から離れなくてヒットするみたいな、そういう感じの曲を作ってみたんですよ。なかなかね、難しいですね、やっぱね、あの普段こういうみんな頑張れ的な歌はあんま作らないので、あのちょっと、冒険をしてみました、はい、それではですね、次の歌はあの紅白、年末のね、あの反応紅白でも歌ったんですけど、あのちょっとやっぱり正月からね、いろいろこう災害があったりして、被災された方々もいらっしゃってですね、もう本当明日はもう、ね、いい日にならないんじゃないかとか、いろいろね、絶望されている方もいらっしゃるかもしれないので、ちょっと励ましの意味も込めてですね、今日はあんまりいい日じゃなくても明日はいい日になるよというような、そんな、オリジナルでございまして、聞いた方からは、結構元気になったよとかって言われたりするので、そういう気持ちを込めて歌いたいと思います。明日はきっといい日にという歌です。話しかけたいけれど声に
私がきっと探してあげる。だから心配しないで。ありがとうございました。明日もきっといい日ということでございます、はい、前回も言ったんですけど、本当ここはあの目の前にモニターがあってですね、私は、ね、自分大好きなんで、モニターがあるとですね、モニターが凝視しちゃってですね、歌詞が飛んじゃったりするんですよ。で今回もモニターがあるのは分かってたんで、なんかいろいろ対策考えたんですけど、キャッパー見ちゃうんですよね。本当でダメですね、まあ、で最後の曲なんですけども、これもね新しく作ったんですけど、ものすごい暗い曲なんですよ。で皆さん音楽ねやられてる方は分かると思うんですけど、暗い曲だからといって気分が落ち込んでる時にできるわけじゃないですよね。これ実はすごくあの楽しいことがあった時に、酔っ払ってギター弾いてたら急に暗いメロディーが降ってきましてですね、暗いなと思ったんですけど、意外にいいなと思ってですね、昔の演歌なんだか歌謡曲なんだかみたいな感じでですね、もう、私一番最後のところが最後は優しくっていう詩があるんですけど、最後の語はですね後ろではなくて木という、もう本当死んじゃう時の最後にしたぐらい暗い歌でございまして、この歌を本邦初公開で歌って、終わりにしようと思います。タイトルはですね、少しだけ優しくということで、私あの、女性の立場で曲を詩を書いてみたんですね。それでなかなか女性にはなれないので、前もそんな歌を作ったら女性の方から、それはね男の人が見る女性よみたいなこと言われて、あそうなのなんて。で今回あの女の女性の、ね、友達にこういう時ってどういうことしてほしいのって聞いたらですね、まあ、あのそんな別にいいんじゃないの、男の人が思う女の人でいいんじゃないのって結構冷たく言われましてですね、あそうですかと言って、じゃあもう完全に私が思う女性が別れ際にお願いをすることはこれみたいな、そんな歌詞になってますので、まあ男性はちょっと同意していただけるかなと思うんですけど、女性はねちょっとまた違うんだろうなっていうふうに本当に思います。それではですね、初めて歌いますが、少しだけ優しくという、真面目に
すると離さないって言ってたじゃない ああ、 お願いがあるの他の誰か愛してもありがとうございました。田畑健でした。
ました。Take Me というオリジナルソングです。副題が Because of Me ということで、自分のためだったらいろんなふりしてやっちゃうよっていう意味で作った曲であります。名前言うの忘れてました。飯島仁志と申します。よろしくお願いいたします。次の曲がまたオリジナルで Life Stars という曲名にしておりますけれども、これはこういう人生観で生きればいいかなということで作った曲であります。
こういう人生観で生きればいいかなと思って作ったんですけれども、なかなかずるいのばっかりが世の中にいるんでね、一曲目のようなことになってしまいますね。特にお国の大将とかいろんな大将になる人ってみんな自分のために人を犠牲にしても平気なんですね。戦争で自国民の兵隊を失っても自分は逃げ回っていい思いしてる人がいたりしてますんで、早く戦争をやめてもらえばいいと思ってますし、戦争は嫌ですね。災害があった時に一生懸命やってくれる日本の自衛隊の方たちのようにいれば平和なのになと思っております。それではオリジナルじゃない曲を。
ポール・サイモン第一章でありまして、ポール・サイモンが作ったニューヨークの少年、これは多分あのギター一本担いでロンドンに行く時に作った曲だと思うんですよね。一人ぼっちの僕がっていうのは多分ロンドンで一人ぼっちという意味だと思いますんで、次の曲はカードゲームっていうタイトルにしてますけども、これは、ジョーカーあのユニットでやった時 JOD ってジョーカーオブデスペラードということで、ジョーカーあの要はトランプでいうジョーカーカードですね。ババ、いい時も悪い時も助けてくれる人たちという意味でジョーカーなんですね。ならず者が自分です、デスペラードですね、それで作った曲であります。よく間違って歌ってるんですよ。あの
ただ自分も気がつかない、聞いてる人はもっと気がつかないだろうという、そういう解釈をした方がいいんじゃない、幸せなんじゃないっていうことを言われたんで、そういうふうにやってみました。次またオリジナルで、あと2曲ほどやらさせてください。多分10分で終わります。まずヒースニーキーマンをやりますので、 Hey Mr. Sneaky Man けれども、これは斉藤哲夫さんの曲です。さっきピカピカに光ってと話が出ましたけど、あ
これも哲夫さんがね歌ってましたね、この場所でね、お悩み大きいは二十歳の頃に作った曲らしいですからね、すごい人ですよね。
どうもありがとうございました。Thank you.
プラスと申します。今年もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、今年は朗らかにいきたいと思います。最初の曲はアンサンプル。荒れてるわけじゃない。いや、荒れてはいないんですけど、なんかアーカイブを見たらちょっとなんかヒヤッとした感じの MC だったなと思ったんで、今年はちょっと見てる人が不快にならないように頑張ろうと思います。ね、そうですね。先ほどこの映ってないと思うんですけど、私二弦が何の音か分かんなくなっちゃって、教えてもらって助かりました。始まりました、支えられて、はい、今年も頑張ろうと思います。どっちだっけこれ。いきなり放送事故。雲を引いてくれって言ったって、これこれしか出せないってことはこっちか。Thank you.
はい、そうでした。喋ることを考えてこなかったけど、イーストコートさん、今年は初めてです。今年もね、楽しくやっていきたいと思います。今日もね、収録、明日皆さん一緒に配信の方と今日収録一緒で、ちょっと賑やかでいいなと思ってます。一人にしないでください。二元問題でね、今ね。まだ二元が、あれですか、こじらしてる。じゃあ、そういうわけじゃないんですけど、今年の干支にちなんで、龍、ちょっと龍は辰ではないのか、わからないんですけど、龍という歌を。龍足違うよ。え？違うよってどう、違うよってことが違うよってことですか？間違えちゃった。はい、そうですね、違う歌でした。そういうところだけなんかリーダー感出してる。メーターのね、キーどうでしたっけね。ちょっと音色変えちゃおうかな。私たち最後でだいぶ眠くなってくる頃だと思うんですけど、うってつけの曲を歌いたいと思います。あまり曲を書くときにコンセプトがないんですけど、この曲はちょっと思うところがあって作りました。聴いてください。子守歌という歌です。Thank you.
自分が寝そうになっちゃったんですけど結構ねずっとなんかループするような曲なのでね、それであれですね、すいません、なんか段取りが悪くて申し訳ない。じゃあ次こそ干支の曲を、干支の曲では何でもないんですよね。辰年、辰年ってどういう意味があるんですかね。なんか唯一辰だけ空想上の生き物なんでしたっけ、干支で。ね、猫が悲観でたって、ね、あ、なんかね、漫画日本昔話でね、ありましたね。はい、じゃあちょっとそんな曲を、俺もちょっと次も眠くなっちゃうっていうか、なんか全体的にユープラスはそんな感じなんですか。まあでももう夜だからね、寝たい人は寝てください。じゃあ龍を歌います。Thank you.
ございます。完全に寝てる人がいるような気がします。あ、でもね、あの、眠くなったら眠れるってね、先ほども皆さんおっしゃってましたけどね、今本当に大変なことがあちこちで起きていて、もう何と言っていいかわからないですけど、とりあえず今日もありがとうございますということで、またね、あの、本当でもね、早くいいことっていうか、ね、日常が戻ってくればいいなって思います。そんな気持ちも込めて最後歌いたいと思います。後であれですけれど、今年もイエパラスおかげさまでいろんなとこに呼んでっていうか、あの、お声掛けいただいてます。来週もあのこの近くなんですかね、初めての場所なんですけど、反応で歌わせていただいたりしますので、あの、見かけた方は声かけてください。小高さんがほからかに対処しますので、ね、なんか言ってくださいよ、今年の抱負とか。抱負どんな一年にしたいですか。うん、足元がおぼつかないくなってちょっと免許どうしようかななんて思ってるぐらいだ。だっていつも私が運転してきてるかあんま関係ないじゃないですか。はい、そうです。ここにおいては、ね、でも健康で、ね、日々健康でいきたいです。そういうすっ転んでも体中痛いんです今。大事に。はい、じゃあ最後、リメンバーザキスという歌。僕でもなんでもないな。あ、でもそれは大事なことですよ、自分に言い聞かせてね。皆さんもどうぞ健やかにお過ごしください。
ありがとうございました。イエプラスでした。